この裁判、原告は前の双葉町町長である井戸川勝孝さん、被告は国と東京電力の2社を相手に損害賠償を請求するという裁判です。事故発生に関する責任はもとより、この事故後の対応の誤りによって被害を拡大させて、井戸川さんを含む多数の住民を被爆させたその事実と責任を明らかにして、この訴訟を契機に完全賠償の実現や恒久的な補償制度の確立ですとか、事故原因の徹底的な解明、再発防止、被爆の被害の明確化と継続的な健康管理体制の実現と、そういったことを希求して訴訟を提起したと。私は放射能を強く浴びたと思っております。12日の、上羽鳥のモニタリングポストの最高の数値は4613マイクロシーベルトアワーだったんです。秒、20秒ごとの計測値なんですが、約9万2000倍、9万2000倍ですよ、平常値の。このような高いところにいて体に異常ないっていうことだけで、私を含めて正確に誠意を持って被爆検査したことはありません。私の鼻血はほとんど毎日出ます。記録をしております。写真も撮っております。喉もおかしい、甲状腺もおかしい、疲れやすい、皮膚はサメ肌になってる、脱毛はそのまま続いてる、そういう状況の中で、やはり私以上にまた苦しんでる福島県内には多くの方もおります。そういう方の道しるべになりたいと今回の提訴に踏み切ったわけでございます。私たちは放射能のない地域で暮らす国民の皆さんと同じ生活がしたいんです。今にでもそういう生活したいんです。高齢者とよく話出ます。戻りたいなって、元の暮らしがしたいなって。叶わなければどっか一箇所にまとまってみんなと暮らしたいなと、こういう思いを国も東電も一回も聞いたことありません。聞きに来たことありません。いくら訴えても遠いところで勝手に決められております。この勝手に決められていることが非常に私は憤慨をして、とんでもないことをやってるなというふうに思ってます。本当に困ってる人を排除していろいろ決めてきました。区域の見直し、賠償、そして今や20ミリシーベルト、これまでも私たちの知らないところで決めてきてるんです。一方的に欠席裁判のように決められていることについて残念でなりません。いろいろまだまだお話しすることはありますけども、このような思いから、そして私の後ろにいる同じような思いをしている人のためにも立ち上がりました。この気持ちを裁判所は組んでいただいて、いい判決をしていただくことを希望しております。以上です。